カエルさんですね、こちら。すごいですね。すごいね、リアルだね。すごい。いや、10秒も持ってた。いや、なんか怖がってる人いるとね、確かにかわいそうだ。本当に。みんな。いやでもよくすごいねえ、よく頑張すごいよ本当に。った。10秒も持ってて楽だはい、な。本当にすごい。はい、ということで、じゃあ続いて2回戦。はい。行ってみましょうか。行ってみましょう。はい、1回ね、カエルさんにはちょっとお休みして